5分ぐらい、これやってから一旦切る。まあ先にでも切ってね。はい。はい。はい。これでエアコン外せる。もういいの。こちらね。
しゃ。話しかけない方がいい。話しかけない方がいい。大丈夫大丈夫。それは問題ない。何のため？ああ。古びないように。一応あれ。ゴミが入らないように。まあどうせこれも使わないから。一応まあやっとくけど。今度次にやるときは新しいものを入れる。どうかな。はい。紐があるよ。紐。そっちに押し込もうか。ダメだ。高い。一旦下がったら全部。私は下で持とうか。はい。30センチもないけど。これを私もう一個です。これをね、はい。端を後ろにバックする。はい。
なんで歩いてたの？